さい。あんなにひったくったのに小さい。小さいぞ。これいただこう。小さいっす。これいただこう。わ、そこはちっちゃいのばっかりだな。ちっちゃい。何にしてもちっちゃい。カモがいる。なんだこいつ、逃げない。おお、足が動いてる。おお、来た。久々に見るのが来た。レンチャンできた、久しぶりに。もう餌がなくなりつつあるんだ。敵になって食いが良くなってくるといういつものパターンですね。おお、三連ちゃんだ。ちょっと小さいけど。よし、最後の餌だ。おお、最後の餌で来た。ちっちゃいとはいえ。オラスできました。終わり。バイバイ。